人の懐かしい油の匂いと汗の匂いとが、いいも知らず時男の胸をときめかした。ヨギの襟のビロードの際立って汚れているのに顔を押し付けて、心の行くばかり懐かしい女の匂いを嗅いだ。性欲と悲哀と絶望とがたちまち時男の胸を襲った。時男はその布団を敷き、ヨギをかけ、冷たい汚れたビロードの襟に顔を埋めて泣いた。